遅いぜ。優しいだろう。フリーザ様に盾つくサイヤ人、なぜ我々の味遅いぜ。これ以上好きにさせんぞ。お前はもう終わりだ。完全に消えてしまえ。選手交代だ。調子に乗り上がって早くしろ。了解できますか。行きますよ。これが俺の全力です。助けに来てやったぞ、ベジータ。はい。任せてください。どうした？
そう受け止める勇気があるか。俺はスーパーベジータ。